え、うまそうやな。うまそうやな。おい、あっためといて、先。和風牛丼って何なの？和風、何が和風なの？牛丼って和風じゃん。うん。なあ、はい、牛丼って和風なんじゃない？和食なんじゃない？和食、和食。洋風牛丼って何なんじゃない？ナイス、ナイス。和食。中華牛丼か。ナイス、ナイス。おい、え、いい風に書いてる。ここ映したらよかったよ。ここ映したら一番早いやん。いつも書いてる。まあね、チーカレね。チーカレもまあ。洋風牛丼です。いただきます。いただきます。これはもう早いもんね。何にしようかな。ミュージカルやない。まあ、ミュージカルアップおめでとう。まだ抜けてない。アップおめでとう。ミュージカル抜けてない。親子丼やろ。あらやった。アキトゥー親子丼なんて。アキトゥーは親子丼。どうでいいね。アキトゥーって。アキトゥーは。アキトゥーって言われたことある。チーズ TP って何 TP？ TP？ トッピング。トッピング。おお。じゃなくて。じゃなくて。チーズ。たっぷり。たっぷり。たっぷりやと思ってる。たっぷり。カレー引かれんな。カレー引かれんな。いや、うまないで。え？うまない。うまないじゃん。うま。優しい。え、そのカレーうまいで。全然カレーはうまいね。いや、カレーうまいって。このカレーうまいよ。すごいな。もう。休憩中でもこんなにできる。ミスって俺牛丼とともに紅生姜も温めてもらう。ああ、俺も最先があるあのカップ麺の焼きそばってさ、あまちゃん一緒に入れてお湯入れちゃうタイプ。そういうやつだ。親子どうしよう。あまちゃん、ご飯食べよう。ご飯、さっき取るべ。ええの何が食べたい？ちなみに焼肉。焼肉はないです。ごめん、え、焼肉とラーメン。焼肉とラーメン、ごめんなさい、どっちもないですね。チーズ。あー、すいません、じゃあカレーかカレーしかない。カレーかカレーらしいです。カレーかカレー。はい、じゃカレーでよ。カレーの方。でも本日のお弁当の横にパフェもあるけど。いや違う、それ置いといて。いや違う、それパフェ置いといて。違うねないよな。それはこれ本当だけおかしいやん、これ文句言わない。これもういやんで、チョコとイチゴの行き過ぎさんスタンプさ、行き過ぎてんな。行き過ぎさんスタンプ。いただきます。いただきます。気づかんかった。開きましたよ、エンジン。うん、何これ、誰？さゆ？しげ？さゆらい。うん、美味しいね。さゆらね、さゆらね。そうです。お前、おかしいやろ、そこ。お前、美味しい。この牛丼です。うん、あ、こっ、あ、こっちなんだ。人は求めれば求めるほど何かを失っていくねん。そうやな、牛丼で学ぶこともあるな。珍しい。おー、調べよう。戦勝牛丼か親子丼かカレー、うまいな。ええー。あとどれする？いや、どれでもいいさね。どれでもいいさね。いいさね。あまちゃん何食べたい？人気って人気やな。あまちゃん何食べる？アマちゃん口の中入ったら何でもいいから、カレー牛丼親子丼。アマちゃん口に入る大きさ、それでもいい。あ、それじゃない、それ。口に入る大きさ。魚やんか。いただきます。ブラックバスや、それブラックバスや。うるさいな、それブラックバスや。ダメ、選びなくなんで。それちょうだい。あ、無理やな。どうすればいい？カレー2個あるやん。なんでもいいさ。じゃあ、カレーでいいよ。ちょっと何だろう、ね、ちょっと先かぶんやっぱみんなチンしていいかな。花粉症すぎやって。あれ、ハマちゃん花粉症やったっけ。症状出てきて。え、うわ、何どんな花粉症。俺なってないから。目っぱりかゆい。常に眠そうってみんなに言われるけど、うん、目かいで遅くてもかゆい。もともと持ちたっけ。スギアレルギー。うん、そうやったっけ。そうだ、肌荒れてんねん、ここ。キスギさんだけにな。
そういうことじゃない。え、なこれ何プライベートプライベートよ。プライベートよ。ああ、リュウスの、うん、好きやもんな、俺のこと。うん、浜ちゃんの動画いっぱいある。相手は湧くと。ありがとう。いいよ。いや、俺時間かかるで。何分ぐらい。8分かけすぎやろ。溶けんで。あ、でもちょっと高いな。いや、終わったんだよ。冷たいご飯で食える人いるの？ここ。いや、ご飯多いだけど。冷やご飯、なんかさ、カレーってさ、うん、冷やご飯であったかいルーかけての方が好き。絶対あったかあったかい。絶対あったかあったかい。絶対あったかあったかい。あったかいのも好きやで。あったかいのも食べれるし。でも冷やご飯の方が栄養の吸収はいいねんな。そう、あとなんか太りにくいんだよ、ね、あ、そうなの。気にするタイプだよね、ルースや。いや、ちょっと待って、気にするタイプではないけど、知識ある頭ええタイプやから。なんでなんあれ、リュウセンもさっきの牛丼全部ミスった。嫌な食べ方してる。ミスっちゃった。ミスった。いやいや、ミスったのレベルじゃないやろ。間違えたんや。確信犯やん。全部ミスった。間違えてるわ。ミスっちゃったわ。ミスったのレベルじゃないのよ、それ。間違えるんや、これ。あともうちょっとタレのついたご飯で全部いくしかない。うん、まあ、あとこの玉ねぎ一切れでいくしかないな。いや、ちょっと苦思いやる、玉ねぎや。吸収率の話なんかな、あれ。でんぷんがなんかいいねんな。なんか、あ、そう、あ、そういうことか。あっさ、知識言った割には。行き過ぎさん、今日誰やろ。行き過ぎさんのいつもの合間ね、ほんまが、YouTube に、うん、そうそうそう、全世界に、全世界に。あー、行き過ぎてんな。行き過ぎさんのスタッフさんがここ使ってって言ってくれたから、ありがとう。純太君いつもそういう風にし、調子出るからです。いえ、俺しげよ。じゃあスタンバイお願いします。はい、ちょっとトイレ行こう。マネージャーから苦情が出るもんな。そう、どうや、なんでもう今から撮影時にトイレ行くのやめてもらっていいですか。あ、そうなの。済ませておいてください。マジで昔話やんな。な、違うね。まあ、済ませとけよ。済まへんねんもんだって。そういうのって流星とかね。ところで流星で10分前にチゲにだけ言うとけばいいじゃん。あ、じゃあスタンバイお願いします。俺賢いから逆算し始めるから。10分後でいけんな。賢くないんだよそれ。あれ、電子レンジ見つめるタイプの人あれこういう人、これさ、やってる間なんか違うことするやん。あんた気をつけろ、マジで気をつけろ。あれ、いただきます。ちょっと待ってよ。あ、俺映ってた。やばい、あ、難しい、ちょっと待って、手。あ、出て。ほんまに俺カットせんからな、後で怒んなよ。やば、出た、来たよ、来たよ、出た、来たよ。カレー余ってるよ。なんか全員カレーしかないらしい。めちゃくちゃいっぱいある。やばない、ちょっと待って、流星なんでこんな起こすの。どこ食べたの。マジで、トス選んで最強これ。あ、もうこれ何から。言うてもあと10分ぐらいしよう。もう取れたら OK なんで、全然頭ほんまに取れたら OK やって。全然なんか出たばってやんとあかんわ。どれだか OK って言うけど、潤太後半に入ってきて何にもして、全然なんか伝わってやんとあかんわ。全然なんか伝わってやんとあかんわ。何にもしてへん。何か取れだかは作ろうか。無理無理。いいやね、なんかしてや。なんかまとめろや、ほんなら。総括せ、総括せ、知らんがな。総括せ、総括せ、総括しろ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 、総括するっつったら総括しろって言う。総括しろって言ってみ。総括、総括しろ。怖いよ、もう。なんなんその顔。違う向こうは食べるから大丈夫。そう、ここで食えちゃう。回ってんねんか。俺ここで行くから。食べるところを見てもらおうか。見てもらって。食リポしてじゃん。
あ、食パン、そういうの、いいねね、別にあの仕事スイッチ入れなくても、まあ、回ってるから入っちゃうけど、待ってはい、おまけこちら、ごめんな、入れ物に入ったカレーを今から食べていきたいと思います。入れ物入ってへんカレーってない。では、また次週見てください。バイバイ。じゃあ行きます。めっちゃ絶対つるやん。もうええか、もうええか。ありがとう、ありがとう。もう十分取れました。じゅんた、あかんで。あきとは生きてもらえるさ。あんたが生きても許さへん。みんな何かしたのじゃん。じゃあ、取れないよ。した、した。何した小崎もなんか美味しそうに食べてたし、俺も食べてるよ。カミちゃんも喋ってたし、最後のフラッと入ってきてさ、なんか知りや。いいやん。じゃあ俺、なんか知って。なんか知ってきまーす。何パフェあるやん。ないねん、パフェ。え、パフェあるやん。かかってるところが切れてる。なんでパフェ？え、パフェ？なんかもうパフェがあるって思うやん、それでも。え、僕はですけども、ないやん、パフェ。大体こういう時はこうします。ないやん。みんなすんの。僕はこうやって僕流です。おミスるで、こういう時僕はこうやってこうやります。で、これは捨てます。で、もう全然取れなくて大丈夫。もうだ20分取ってんねん。10分でいいですよと思ったじゅんた。で、これアクトは許しても最後やで、これアクトを見て、スマホに手かけて動画を止めようとしている。これが最後通告ですよ。何をしたいの。なんか最後通告ですよ。最後通告です。何か取れたかを作りましょうか。蓋が大きい時、こっちのバトルやらせろ。こういう時はこっちのバトルやらせろ。もうちょっと小さい蓋。ちょっとあいつずーっと思んないし、あいつこれ何にも起きなさそう、何にも起きなさそうなことずーっとやってる。で、これは捨てます。みんな量だっかりやん。黙々と全部かみちゃん食うてるし。で、こんな感じでまあ、やってもらえねえしお前、うまいやもん。ありがとうございます。あ、いいですね。ちょうどかみちゃんのごちそうさまで終わります。ありがとうございました。